ワールドリポートです。新型コロナウイルスの感染が拡大する中、日本とロシアが協力して開発された検査機器についてお伝えします。国際部の高塚直記者に聞きます。高塚さん、おはようございます。おはようございます。日本とロシアが協力してどのような検査機器が開発されたんでしょうか。はい、これはスマートアンプ法という特別な技術が使われている検査機器です。ウイルスの遺伝子を増幅させるために温度を変える必要がないため、 PCR 検査と比べて短い時間の40分ほどで結果が出せるのが特徴です。検査に必要な試薬は日本の理化学研究所やバイオテクノロジー分野を専門とする企業が研究開発しました。そしてこの試薬を使って実際に短時間で正しく結果が判定できるように商品化したのが、ロシアにある日本とロシアの合弁企業でした。この合弁企業では高い製造技術を用いて検査機器を携帯できるよう小型化しました。必要なものは小さなアタッシェケース2つに全て詰め込まれているので、どこでも持ち運んで検査できることから、離島や介護施設など患者の身動きが取りにくい場所でも使えるとして注目されています。この協力なんですけれども、そもそもどのようなきっかけで始まったんですか。はい、きっかけは2016年12月にプーチン大統領が来日して行われた日露首脳会談でした。この時に合意した8項目の協力プランの中に、感染症の診断システムの共同開発が盛り込まれていたんです。当初ロシア側の要望でインフルエンザの検査機器の開発を進めていましたが、新型コロナウイルスの感染が拡大したことを受けて、急遽新型コロナの検査に必要な検査機器の研究に切り替えました。そしてわずか1ヶ月ほどで試薬を完成させました。ロシアのプーチン大統領もこの事業に対していち早く期待を表明し、ロシアの政府系ファンドが日本の JBIC 国際協力銀行と共同で投資して迅速な製品化を後押ししました。ロシアでは4月から販売開始しています。実際どんなところで役立てられているんでしょうか。はい、毎日5000人近くの感染者が確認されているロシアでは、モスクワ郊外にある最大の空港で水際対策として乗客を対象にこの検査機器を使った検査が実施されています。また6月にはプーチン大統領の肝入りで行われた軍事パレードでも、外国の招待客を対象にこの検査機器が使われるなど、重要な場面で使用されています。今ではロシア国内だけでなく、フランスなどのヨーロッパや中東へも輸出されています。日本ではどうなんでしょうか。使われていないんでしょうか。日本でも7月下旬から全国の医療機関などで使われるようになりました。また日本サッカー協会では8月から選手やスタッフなどを対象にこの検査機器を使っています。担当者によりますと、日本サッカー協会では試合や練習、講習会など様々な事業を行っていて、それに参加するメンバーは毎回違うそうです。メンバーの入れ替わりが多い中、このスマートアンプ法を用いた検査機器は早く結果が出ますし、 PCR 検査と同じように精度が高いため、活動と感染対策を両立させるために欠かせないものになっているということです。日本とロシアは北方領土問題を含む平和条約交渉が難航しています。そうした中でも新型コロナウイルスをきっかけにした協力で、日露関係をわずかでも前進させる目となるか注目されます。はい、国際部の高塚直記者に聞きましたところです。では続いてビジネス経済。新型コロナウイルスで経済に深刻な影響が続く中で、副業への関心が高まっています。マイビズ田中キャスターです。マイビズ木曜日はキャリア&ライフスタイルをテーマにお送りします。今朝のゲストは、組織の枠を超えて複数の仕事を持つパラレルワーカーの庄野真由さんです。現在29歳、起業家と慶応義塾大学の特任助教という顔を持ち、一方で総合人材サービス会社の社員でもあります。コロナ禍による収入減で副業への希望者が増える中で、今日は
副業希望をどう伝えるというテーマでお聞きします。庄野さん、おはようございます。おはようございます。そもそもなんですけれども、企業が副業を認めているのかどうか、これ把握しづらいですよね。そうですね、やっぱりまだ公にそれをされてない企業さんもいらっしゃるので、ただまずこちらから人事の方に伺えば答えてくださいますし、あとは最近はその副業していいよということ自体を企業の魅力だったり売りとしている企業さんも増えてきているので、転職サイト等で検索するときに条件として検索することもできたりするというのが今の現状かなと思います。なるほど、なるほど、はい、なんとなく多くの企業は、積極的に OK はしていないんだけれども、禁止もしていないという企業が多いのかなと思うんですが、今それが魅力になっているということなんですね。そうですね、やはりその副業という働き方を希望されている方、もう少しずつ増えているという現状の中で、じゃあそういうふうなことを認めてくれる会社ってどういう会社なんだろうという目線で、私のように転職活動をされる方っていうのもいらっしゃるんじゃないかなという感じです。なるほど、なるほど、はい、で副業への関心が高まっているとはいえ、それを企業側に言い出しづらいという方が多いということなんですか。そうですね、やっぱり私も働き方に関するイベントだったり講演でお話しさせていただくことがすごく多いんですけれども、そういうイベントで毎回やっぱり質問で上がってくるのが、転職の時あるいはその入社する時にどういうふうに会社側に副業をしたいっていう意思を伝えればいいのかっていうことをやっぱり聞かれることがすごく多くて、それぐらいみんなにとって言いづらいことなんじゃないかなっていうのはもう肌で感じますね。なるほどね、はい、でただ一方でその副業みたいな働き方って、なかなか上の世代の方々が実際に経験されている働き方ではないので、だからこそそういう働き方を希望する、これからの世代だったり今そういった意思を持たれている方々は、そのメリットだったりとか、自分がそういう働き方をしたらこんないいことがあるよっていうことを会社側に伝えることっていうのはある種の責任なんじゃないかなっていうふうには感じています。なるほどね、確かに上の世代があまり経験してないことなので、次の世代がそれを伝えていかなきゃいけないってことなんですね。そうですね、で実際庄野さんご自身も、これ、転職を経験されましたね。最近大手電機メーカーから転職されたということで、どういうふうにその転職、副業っていうんですかね、希望を伝えられたんですか。そうですね、私の場合はもともと今回転職活動で5社ほど、お話をさせていただいて今の会社に決めたんですけれども、私自身今例えばこういうラジオに出させていただいたりとか、あとはテレビに毎週出ているお仕事があるので、定時に出社できない日があるんですね、なので正直副業に関しては言わざるを得ないっていうふうなところがあって、転職活動の一番最初の面接の段階でこういったお仕事させていただいたりとか、あとは大学院に通っているということで、明確にこういうふうな、働き方をしたいですということをお伝えしてから転職活動をスタートさせました、で具体的に言うと、やっぱり自分の会社のお仕事があるので、例えば週に1日は10時半以降の出勤にしたいですとか、大学院があるので週に2回は5時半ぴったりには退勤したいんですって言うと、そういうお願いをして転職を受け入れたという感じです。なるほど、なるほど、はい、で私はやっぱりこういう働き方を、したいよっていうことを面接のタイミングでお話しした理由が2つあって、2つの理由があったと、で1つ目は何ですか。はい、やっぱりその1つ目は、もちろんそういった気持ちを隠して入るって方法はあると思うんですけれども、隠して入ったとしてもやっぱ面接で言えないようなことだとすると、その後もなかなか自分の上司だったり人事に言う勇気は出ないんじゃないかなっていうふうに私自身は感じていて、なのでその本業だったり副業で明確な実績、自分はこんなことやりましたよっていうふうな実績を残すっていうような形で言える理由を少しずつ作っていく、そういった努力をしていくことによって、いつかは言えるみたいなことはもちろん考えられるんですけれども、ただそのいつかは言えるっていうようなことを、期待して働くのもなかなか苦しいと思うので、そういった意味ではやっぱり面接の段階でお話しされた方がいいんじゃないかなっていうふうに思ってるっていうのが一つ目です。もう最初にもうきっちり話しておくということですね。で2つ目は何ですか。2つ目はもう少しポジティブに考えると、
その副業の経験って本業にも活かせる経験だったりとか、うん、月々になることもあると私は思うんですね、はいはい、だからこそ実は一つのお仕事だけをしているよりもそれ以外のお仕事もしているっていうことの方が価値になるんじゃないかっていうふうに私は考えています、はい、まあ、なのでその伝え方も単純に副業がしたいですよお願いしますではなくて自分自身のそういった経験あるいはスキルっていうのが転職先のお仕事にどのように生きるのかっていうところを明確に伝えていくっていうのがポイントなんじゃないかなというふうに感じています。なるほどね。一方的に副業したいという希望を伝えるだけじゃなくて、はい、自分が副業することで会社にも利益があるんだよ利益の会社の利益にもつながるんだよっていうことをこう考えていって伝えていくことが大事だということですね、うん、そうですね。やっぱりその、うん、そういったことを企業側に考えて探してもらうっていう形ではなくて、うん、あくまでもそういう働き方を希望する私たち働く側の人間が、うん、こういう副業をしている人を受け入れるとこんないいことがありますよっていうところを伝えていくことがすごく大事だと思いますし、うん、実際私自身も会社側からじゃあそういうふうな働き方をしているのであれば、うん、こういったこともあなたには期待していますということを明確に伝えられています。はい、あのこれ副業への希望者が増える中で厚生労働省がですね、はい、あの働く人が副業する時間をあらかじめ勤め先に申告するとい う, こう事前申告ルールを、まあ、ガイドラインとして、今月1日からスタートさせましたね。この点については塩野さんどういうふうに思ってますか。私自身はもちろん賛否両論あると思うんですけれども、私自身はすごく賛成で、うん、実際私自身も勤めている会社に届け出出しました、うん、でなんで届け出もやっぱ出した方がいいのかな、あらかじめ申請した方がいいのかなっていうふうに思うと、うん、実はまだその副業という働き方自体に不慣れな社員さんもすごく多いのが今現状だと思うんですよね、はい、っていう中でやっぱりこう事業領域が被ってしまって、うん、本業と副業のお仕事の中で何らかのこう問題が発生するリスクを最小限にするっていうことだったりとか、うん、あるいはまあこう働きすぎてしまって体調を崩してしまうみたいなことも考えると、こう社員の方々のことを本当に考えてくださる企業さんなのであれば、うん、そういった申告をすることによって、まあ、一緒にどういうふうに働いていったらお互いが幸せになれるんだろうねっていうふうな議論をする最初のネタとして申告をするっていうやり方はありなんじゃないかなっていうふうに考えています。なるほど、ね、いずれにしてもその副業する側と会社側の両方のメリットを一緒に考えていく環境を作るということが大事だということですね。そうですね。なのでこのやっぱり一方で、あの副業という働き方にもちろん人事の方々はまだ不慣れだったりもするので、うん、どうしてもこうできない理由を探してしまうようなやり取りにもなってしまうと思うんですけれども、はい、あくまでもそのお互いにとって何が幸せで、うん、できる方法は何なのかっていうところを模索する届け出制であってほしいなというような気持ちが強くあります。塩野さんどうもありがとうございました。ありがとうございました、はい、今朝はパラレルワーカーの塩野舞さんにお聞きしました。